頭残すと勝手にヘッドスピードが上がる。これだけでまず今10ヤードぐらい伸びるかな。沈むのを意識すると先に行って、で勝負しますか。勝負しますよ、本気で行くよ。軽く勝っちゃいますけど。まず今回の動画見てくれてる人おめでとうございます。なぜかというと、あれ見て、あれ乗せたくない。あれ乗るようになるから、これしっかり見てほしい。みんな10ヤード30ヤード飛ばしたよね。そのためにもめちゃくちゃ飛ぶ後輩連れてきたから、ちょっと紹介したいと思います。はい、はじめまして、ドライバーの飛距離500ヤードの慎太郎です。よろしくお願いします。そんな飛ぶ。飛びます。500ヤード。はい、500ヤード。いつも平均どんぐらい。平均500ですね。めちゃくちゃすごいやん。これは超えるでしょ。これ超える。まっすぐ飛ぶ。はい。それはまあ飛ばしなんだ。最高やね、見てみたいね。あ、ぜひ見せてやりますよ。でも俺も勝てるよ。いや、すいません、そこはちょっと僕。なんかドラコンの試合とか出たことある。あります。1回出て、初めて出て試合で優勝しちゃって。それ何ヤードとかある。平均だったんで、うん、あれなんですけど、まあ、平均して370ぐらいでしたね。 70? はい。でそれ何インチでいったんやったっけ。は44ですね。やばくない。俺もこれ44なんやけど。で、まあ、今日は今日これは48ですね。やばいやん。それ俺も見てみたいもん。まあ一発かましますよ。うわ、でもこっちの方が曲がらない。でも48曲がるやん。曲がりますけど、やっぱ一発の飛びで言えばすごいし。だって500ヤード飛ぶんで。スコアじゃないもんね。はい。でもスコアもいい。スコアも欲しいですけど、やっぱ飛ばしたいじゃないですか、みんな。じゃあぶっちゃけどっちが飛ぶんですか。僕ですね。いやいや、俺が行くやろ。これで振れば俺も。いや、これで振っても僕ですね。見せたるわ、俺も。あ、ぜひ、ぜひぜひ。じゃ勝負しますか。勝負しますよ。本気で行くよ。軽く勝っちゃいますけど、どうですかね。10年ぶりぐらいに振るよ、俺も。勝ってこいって感じ。勝ちます。僕は勝ちます。ちょっといい。最近俺めちゃくちゃ YouTube 見るんやけど、飛距離に対して飛ぶ方法、飛ばす理論とか言うけど、なんかそれがなんか俺には全然入らなくて腹立ってきて。え？だって飛ぶ方法を教えてほしいやろ。まあそれはそうっすね。だってまだ飛ぶかもしれんやん。まあ、今も飛びますけどね。もっと飛ぶかもしれん。それが俺とは違うんよ。俺のなんか打ち方とは。はい、それをこうなんか教えたくて。先にね。いいんすか。まあ飛ぶだけじゃなくて、飛距離も出るけど方向性も大事やん。大事ですね。うん、まあ、僕は一発にかけてますけど。それをちょっとね。大事ですね、うん、もちろん。まあ、俺の動画を見てくれてる人とかにも、まあ、本当に飛ぶ方法をやってもらいたいんよ。楽しみですね、これ。俺の理論で。はい。じゃあちょっと行くよ。はい、お願いします。いや、解説いらないでしょ。ぶっちゃけ飛べばいいんだから、別に腹立つ必要もないし、結局飛距離でしょ、みんな飛ばしたいの。間違いですね。それですよ。ね、俺の打ち方というか、今までやってきたこと、まずこうトップをここまで上げれば絶対飛ぶけど、まあ、俺の中ではショートトップが大事で、このショートトップでも飛ばす方法はあるんですよね。まずここまで手は低いけど肩は入ってる。手打ちの人はこう手が上がる。これだと肩入ってなくて、こうなるとやっぱこうやって上がっちゃうんで、肩をしっかり入れて腕は伸ばす。でこっからが大事なんですけど、顔がこういくとヘッドスピードって絶対上がんない。素振りでも分かると思うけど、頭残すと勝手にヘッドスピードが上がる。これだけでまず10ヤードぐらい伸びるかな。こっからまだいろいろある。これはちょっと難しくなるんですけど、だいたい一回沈めとか、僕タイガー好きなんですけど、タイガーがこうやって沈んでるように見える。でも頭は全然に変わってない。この時にちょっと左足が曲がってるから、ただ上に使うだけ。なんかこれを勘違いして、この沈むやつをそのままやっぱ突っ込む人が多い。この動きを覚えると
もっと簡単に飛ばせるようになる。この沈むやつ、沈むのを意識すると先に行って、沈むのを意識すると先に行って、伸びるのは伸びるけど突っ込むからここでヘッドスピードは上がんないです。で僕の打ち方、こっからだから勝手に頭が動かないというか、こっからこういう風に下に、すると頭も残りやすくなる。これやると、まあ、僕の中では飛距離ヘッドスピード伸びるんじゃないかと思います。できればこれをやってほしい。どう慎太郎的には？いいと思います。ありですよ、まあ、僕は知ってましたけど、ちょっと慎太郎も見てみてどんな感じになってるかで俺との違いのも見てほしいですね。じゃあちょっと慎太郎一発、はい、わかりました。でなんかどういう風な感じでどこを気をつけて打ってるのかちょっと教えて。僕は飛ばすときはもう脱力がまずしてます。入れっぱなしだとやっぱこうダメなんで、もう脱力したのをもうガンって振るようなイメージですかね。まずリラックス、やばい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 、全然できてないよ。まず俺が最初言ったやつやん、こうなったやん。え、ここでしたよ。いやいや左足体重のこんなや、ここに来てて、ちょっと上げて、そうそうそう、伸ばしてちょっと右に、ここここ左足を伸ばしてこう上に上に、そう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 、そう上にすると、はい、体が下に来る。あ、こうみたいな、そう足はこう、体はこっち、そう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 、伸ばす、そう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 、下体はくれ、あーいいねいいね、ちょっとタイガーっぽいんじゃないですか。そう最初の見て、これのこれでもあっちゃん、覚えてない大体こうやっていけって言うけど、うん、こうじゃない、僕もそうやっていけって習いましょう。左足こうこういったら、だってもう突っ込むやん、左に下こう行くしかないの。そうですね、これで飛ばせっていう人もおると思う。それでも飛ばせちゃってたってことですね。そうそうそう、もっと飛ぶようになるってことですね。よかった、枠内が増える。よかったよかった、勝てそうな気がしてきた俺。いやまあ振ってないんで、まだ振ってない。今のな、はい、100やるでも。いやいやいや、今ちょっと手加減しました、やっぱちょっと。そう、はい、じゃあルール決めます。はい、3球ずつ、3球半で一番いった距離、3球でいいんですか？3球のうちの1、いいでいいんですか？どこ行ってもいい。ありがとうございます。どこ飛んでもいい。ありがとうございます。飛べばいい。ありがとうございます。うん、いただきました。ありがとうございます。じゃんけんぽい。はい、よいしょ。よいしょ。さっき。あ、さっき決めちゃいます。じゃあ、モロさん、1球目いきます。どんぐらいで振るの？ 200% で。1球目よ。200% でいきます。頼むよ、頼むよ。シャッ！何これ、いった感触は？まあ、微妙っすね、今。微妙っす。これやっぱ、こんぐらいしかいってないっすもん。まあまあやね。300。20? これじゃ俺勝つよ。あと180度足らない。あと180飛ばされが大丈夫？もうあと2球あるんで、ね、うん、何パー行くよ。どんぐらい行きます？距離これは行く、行くよ。何パーセントで行きますか？200でお願いします。飛ばせばいいんやろ。全然当たってね、やばいやばいやばい、うわ、え、キャリー260やって、トータルは308。ちょっと待って、これ俺もそれで打つわ。いいですよ。はい、2回目、2球目、2球目いきます。3球の1球やから、
ヘク見てくれ何これ。あーちょっとダフったもんな。キャリー330見てこれ。ボトル 352.8 ちょっとダフりましたねこれ。ドライバーだろそれ絶対。いやこれちょっと何これ、やばくない。でもあと150ヤード足りんな。そうだね、500ヤード、ね、あと150ヤード足りない。これ俺初めて打つんやけど。48インチ。いくよ。失礼します。俺もそれ350いく。長っ。ちょっと待って、あれより飛ばんやんこれ。なんでマジ300いかん。冬なんで。冬なんで。ちょっと待って、何100ヤード置いてからだとこれ。まあまあそうっすね、ざっくりちょっとダフったっすけど。ラスト いきますか。 僕から行っていいですか。じゃあラストとどめさします。いきます。えぐいってえぐいってこれ。あれあれさっき飛んだの声だけでしたね。飛んだのはあと190ヤード足りません。500ヤードまでは。まあでもまあこんなもんですよね。こんなもんです。これ打つ場所じゃね。えなんか言い訳してますよ。絶対行くもんだって300。さっきいくつやった。352 2個なんかでした。352。そうっすね、まあダフっても行くんで、それ何パーで行きますか最後。1100パー。これ乗ったやん。なんで。まあなんで。でも質が違いましたね、玉の上品ですね。まあ僕の方が飛びますけど。いやヘッドスピード5違うもんね。ということでこの勝負は参りました。僕の勝ちです。参りました。僕の勝ちです。ありがとうございます。何50ヤード差。ありがとうございます。でも目指せないヤードだね。500ヤード、150ヤード足りないんで。練習する。練習します。俺も欲しくなってきた。なんか慎太郎見たらもっと俺も飛距離伸ばすわ。待ってます。ちょっと待って。はい。え350。俺は307。はい。でも結局スコアやゴルフは。まあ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 、まあ、そうですね、まあ、ドライバーの飛距離は負けた。でもスコアは俺が勝つ。いやでも飛んだらもうチョンですからね。それは分かんない。もうそれを見たいね。それも分かんないです。まあちょっと3ホールぐらい、はい、これからちょっと勝負しよう。ドライバー負け。はい、行きましょう。次は俺が勝つ。行きましょう。はい、やったんで絶対勝つ。うわーやば、乗っ取るやん。乗っ取るやん。